スポーツショップもそう井上です。今回は畠山旧シリーズ公式キャッチャーミットの修理アップとなります。こちらのですね、ウェブ交換、そしてウェブ周りのレース、交換させていただきました。ウェブの方はですね、芯材が真っ二つに折れまして、ちょこっとですね、破れつつあったので、安心感をっていう形で、オーダーウェブにて交換させていただいた形となっております。そして周りのレースも、ミット専用のコルクのレースにて、交換させていただいております。そしてですね、緩んでいたレース等もあったので調整させていただきつつ、クリーニングそしてメンテナンスの方も行いまして、安心してそして気持ちよくお使いできるキャッチャーミットになっております。